こんにちは。コアキーパーやっています。はですね、なんか探検してたら、もう少しマップなんですが、この青いのが、いわゆる水とか川とか池なんですけど、この黒いのありますよね、これは黒いのね。このなんか橙色のが、砂の洞窟って言ってブリキが取れるところなんですけど、黒い川がある。こっち、右の方を進めていくと、この黒い川があるんですね。真ん中の初心者エリア、なんか囲むように、こう何黒い川があるじゃないかという予測ですね。その後の洞窟は結構敵硬かったですからね。だから今日はこの黒い川が教会だと仮定して、このぐるりを掘ってみたいと思いますね。行きましょう。どっから、右の方だからこっちからこういう風ですね。じゃ上に行って、右。かわいいやつですね。行きましょうか。もっと右だっけか。そうですね。下行って右。敵がいそうなんで。これですね、黒い川。こういうぐるりを行きますよ、私。ぐるりを。飛ばしながら。忘却の遺跡は行っちゃダメっていう。どっかに書いてある。忘却の遺跡。なんかの、これ、境目なんですかね。こっから先行っちゃダメみたいですね。これなんかいますね。やめていきましょう。いきなり黒い川から外れましたけども、最初の予定と違いますね、これは。いきなり、ここは忘却の遺跡なんで、川をちょっとぐるりを回ってみましょうか。そこは、動的な何か。これ忘却じゃないですか？どうでしょう、今、ね、掘ってあるの。まだ初心者エリアでいいと思うんですけど、地図見るとここ忘却って言われて、なんか大丈夫ですか？私ね。これは違うんじゃないの？初心者の。ねえ、違いますよね。向こうがどう見ても忘却っぽい色なんだって。やっぱなんかのこれあれですよ。
境目ですよ、境目。工事、突貫工事開始だ、再開だ。そうですね、きっとね。もうなんか丸っこカーブ、ここの出っ張りが近づいたから、忘却の遺跡っていう勘違いがあったんでしょうね。よし、最初の趣旨に戻りました。お腹が空いてる。スキルが行くことによって、伸びることによってですね、食事の満腹とスピードが上がってますね。こうちょっと開いて、電気つけて、電気つけて、電気つけて。あ、いかにも忘却っぽい感じの、違った、川だった。なんか真っ暗じゃん。こんなのいつもと違うんですよ。ちょっと待ってください。ほら、鉄。なになに、ここ来ちゃう。川があれですね、境目になってないですね。お家はありますよ。もちろん行きましょうよ。レシピ。ブリキの斧。木のドア。何これ。うわぁ、もう物は持てん。この辺捨てるか。ええ。台座。これちょっと来ちゃう、やめましょう。ね。ちょっと大人の世界を。垣間見たっていうところでよろしいですかね。これちょっと埋めときましょうか。もう持てねえじゃん。木のドアとかいらんから。こう埋めて、よし。いいでしょう。あ、またこれ黒いのが始まりましたから、黒い川が見なかったことにしましょうよ。なんかある。ちょっと待って、何捨てればいいの？なんかビーラン。なにこれ？石のリング。石のリング。同じもの。二つ。すげえ上がってね。ちょ、一回帰りましょう、一回。落ち着いて。どうやって帰る？おばっかみたいに。
こうやって。もう持てねえんだ。見えてるとこ帰りましょうか。はい、戻ってきました。土台はどれ？ポーション。岩のリングがあった。岩のリング、これ待って、これ石のリング。まあ明らかにこれつけた方が得じゃん。これセットボーナスじゃないの？防具13にもなるし。うん。農業用具。これもまさに食料だけ。シノリンが。農業用具。あと、これ鉄の。鉱石を開けますね。これですね。それもっとまだ使わないと思うけど。これの古代の宝石。古代のこれ23円ってことね。はい。ブリキが3つ、4つ、まだ全然ですね。ブリキの地帯じゃないですからね。これ寝ると、5、結構なスピードで回復します。さあ、じゃあちょっとこれ農作業だけして、また出かけましょうか。結構なご飯の量になってきましたね。よし。いいですね。武器ですね。一回使ってみましょうか。ね、一回使ってみましょう。で、一応、ピッケルを修理して、ジュオールを置いて、さあ行きましょう。この黒い皮の全貌を見極めると題して全貌を見極める。真下に行けんじゃないですか。違うんですよ、ここ行ってこういう斜めに行くべきですかね。
ちょっとめんどくせえから振り切りましょうか。斧。斧全然ダメ。これ得手不得手があるんですね。俺は剣がいいや。場所変えましょうか。こんな感じで。なんかあそこに冒険に値する。なんか光ってる。なんですか、あの一帯は。ちょっと探索したいですね。でも、今日の趣旨は違いました。なんすか、これ。ガラスっぽい音がする。いいでしょう。右に行けばいいわけですね。水場。これ黒い川じゃないですか、もしかして。そうですね。もうちょっと右に掘り進めてみましょうか。ブルーリ。大鉱脈だ。ここ繋がったじゃないですか。はい、繋がりました。そこになんかある。木のドア。こう埋めたんだ、そういや。つながってたやつ。あそこにキラキラしてるから。よし、またこの黒い川沿いの探検行きましょう。曲がってたりするんですね。ただただひたすら掘ってます。何か食べないと。いいです。川はこっちですね。
掘ってみましょうか。ここ行っちゃいけないとこでした。やめましょう、ここは。黒い川沿いに行きますよ。よっしゃ。鉱脈あるから掘ってきましょう。よし、出てきたんじゃないですか。ぐるり、こんな感じですかね。周りを掘りつつ、銅を掘りつつ、木の箱がいっぱいありますね。あ、バツ印、久々バツ印。草の化石、貴重品だ。ん？あ、壊れてしまった。これまだ黒の川沿いですかね。そうですね。あれ？なんか目が二つずつ見えてます。撃ってみるか。やめときましょう。見なかったことにして。東山36系逃げる日にしかず。あら、怪しいからやめときますか。こっちでいいでしょうよ。床の色はでもあれですね。凶悪な色ではないですね。黒い川は真横になってきましたよ。あ、サイノポイント。これ？今上になんか、あの人誰？絶対仲間じゃないでしょう。絶対仲間じゃないもんね、つ。後にしましょうよ。なに、絶対遠隔攻撃の武器使ってくるでしょ。
ぐんと上がってますね。電気はあちこち、あ、スコップの出番です。何が取れたかわからんけど。はい。やってみますか？やるしかないですよね。いってって。これ無理ですやん。配送。だって一撃で半分持ってったよ。なんかゴーカートみたいなところに来ました。これ乗れるんです。ああ、いいでしょう。まあ、遊んでる暇はねえんだ。って言って遊んでますけどね、私。見ると、こう、マリオカートみたいなのがあって、こっちにもあったんですよ、マリオカート。マリオカートのこっちはもう、これ、忘却のあれだ。行っちゃいけないとこだ。で、ここにボスがいるから。ボスに近づかないようにしねえと。ここは懐かしい初心者用の、あれ？やたらでかいジャイアントキノコはいますよ。これでしょ。最大体力でしょ。もちろん耐えましょう、こんなの。ねえ。おい、嫌な予感。あ、これあれですよ。ブリキンとかですよ、これ。ブリキン掘りたいですね。金なんかいりませんよ。これはあれですね。だからここで、バイオがこう切り替わってますね。こう始まりの初心者用でエリア、ここが、そのブリキが掘れるところですね。今の目的はこの黒い川、おそらく境界を示すであろう黒い川をここまで繋げることを目標にしましょうか。もう、つり橋が終わりですよ。
クラップあといくつあるんだろう。5個しかない。これ地図は赤いさ、これ下は全部あれですね、ブリキの取れるところ、ブリキが取れる場合は。薄ぐらいのなんですかね、左の。直近直近なんだろうな。直近直近だ。あと少し。もう全部来ましたね。こういう感じですね。なんかすげえ、バッシュなことだな。はい、これなんすかね、これ。ああ、繊維か。砂の洞窟あとですね。どうなってます今。これで真上っぽいですね。周りの黒い川が境界なんだけど、ところどころこう橋渡しみたいな場所があって別のバイオームに行けるって感じってことが分かってきました。これ上つなげましょうよ。こういうのはこうやって上と下をつなげるのがこのゲームの醍醐味ですね、きっとね。わからない人にはさっぱりわからないでしょうけど。素手で殴って2回で倒せるようにはなりましたね。指輪効果ですかね。もう猛烈当たりました、私。あ、で、つながりましたかね。つながりましたね。上もぐるりをつなげないとダメですよ、これね。ここはつながらないんですね。なんか置けばいいのかな。うん。もし帰りましょう。一旦。よし、戻ってきましたね。たわに、でも今回はあんまり収穫はないですよ。掘ってただけですから。うん。はい、じゃあ今日はこれでおしまいにします。お疲れ様でした。ありがとうございました。